皆さんこんにちは、ミキです。今日はですね、標高1000メートル超えの山に行って、森林や草原でタンチョウしてきました。オオルリやウグイスをはじめ、いろいろな鳥がさえずる様子を収めました。それではご覧ください。どうぞ。
はい、というわけで本日の単調いかがだったでしょうか。今回はまずオオルリを至近距離で捉えることができましたね。晴れの日には遠く離れた木のてっぺんで鳴いていることが多いので、なかなか大きく撮るのが難しいんですが、雨の日には木の中ほどまで降りてきて雨宿りをしていたので、近くでじっくりと撮影することができましたね。また今回は普段なかなかお目にかかれないウグイスの姿も捉えました。もう絶え間なくずっとさえずっていて、よく見てみると頭や喉のあたりの羽が生えていなくて、本当に命を削りながら鳴いているんだなというのが分かりましたね。平地ではそろそろさえずりシーズンは終わりがけですが、標高の高い場所ではもう少し楽しめると思うので、季節によって場所を変えながら単調していきたいなと思います。はい、というわけで本日もご視聴ありがとうございました。